田中裕子さんやばいですよね。まあ、たまたま YouTube のおすすめで、笑っていいとものテレフォンショッキングに田中裕子さんがゲストで出ている動画が出てきたんですけど、まあ、1986年なのでめちゃくちゃ昔なんですけど、タモリさんもだいぶ若いというのか、髪の毛がペタッとこう、ポマードかなんかでこう、くっつけてる時代のタモリさんの時代なんですけど、この田中裕子さんのこのキャラクターっていうのか、すごいですね。まあ、子供の頃はこの田中裕子さんの魅力には全然気がついていなかったというのか、存在は知っていたんですけど、まあ、テレビとか CM とかに出てきているっていうので、存在は知っていたんですけど、全く関心がなかったんですけど、大人になってから、男は辛いようですよね、の、まあ、田中裕子さんが出演されているやつをこう、何年か前に見たときに、あ、すごい魅力的な人なんやな、この人っていうことを気づいたんですけど、まあそれは映画の演出っていうのがあるので、なんていうのか、そういうもんなのかなって思っていたんですけど、この笑っていいともに出ている感じっていうのは、これが素なのか、そういうふうなキャラクターを演じているのかはわからないんですけど、これはすごいなと。なんていうんですかね、めちゃくちゃ、頭もいいのかなっていう感じがするんですよね。だから、逆に怖いというのか、まあ、この現代にこの田中裕子さんが現れたとしても、おそらくすごく人気が出たやろうなと。デザインっていうんですかね、顔のデザインそのものっていうのは、現代の女優なり、アイドルなりと比べたら、完成度はそこまで高くないかもしれないんですけど、しかし、このキャラクターですよね。現代のアイドルなり女優なり人気がある人たちっていうのは、なんかもうステレオタイプっていうんですかね、優等生なんですよね。テレビ側、プロデューサー側、ディレクター側っていうんですかね、そういうものが求めているようなものをこう、演じるのがこう上手っていう感じっていうんですかね。しかし、この田中裕子さんは自分を持っている感じがするっていうのか、この自分自身のキャラクターで、ここまで魅力的になっているっていうんですかね。嫌な感じが全然しないというのか。まあ、元祖タメ口って言ってもいいかもしれないですよね。タモリさんに対してタメ口だったりもするんですけど、それがこんな、ものすごい雰囲気を持っているというのか、すごいなと。現代にはこのレベルの人って全然いい日になと。なんか、ぶりっ子キャラみたいな人っていっぱいいるんですけど、ローラであったりとか、小倉優子さん、ゆうこりんであったりとかもそうなんですけど、なんか全然違うなっていう感じがするんですよね。これがすごいなと。これがどこまでこの人のその素の状態なのかわからないんですけど、すごい魅力があったんやなっていうことを、この大人になってからわかるっていうんですかね。多分20代、30代ぐらい、30代前半ぐらいでは、この田中裕子さんの魅力には、気づかなかったかもしれないんですけど、こう40代を超えてくると、すごいなということに、こう改めて気づくというのか、こんな感じっていうのか、すごいなと。で、タモリさんのテレフォンショッキングって昼の12時からやってたと思うんですけど、そんな、トーク内容でいいのかと。時代を感じさせるっていうんですかね。現代で言えばもうセクハラ なんじゃないのと。しかし、それをいなすっていうよりは、そういう感じで来られても、こう、ひょうひょうとしてるのがこの田中裕子さんなんですよね。動じないっていうんですかね。現代のこのアイドルではこんな態度ではいられへんやろなと。なんか、しょうもない返ししそうやなっていうところなんですけど、すごいなと。このタモリさんのもう、ものすごく下品な絡みに、対しても、ものすごく、こう、魅力的な返しをしているというのか、すごいなと、こう、改めて思うというのか、昔の女優さんの方が、すごかったのかもしれへんなと。まあ、現代の女優さんも、現代の女優さんで魅力はいっぱいあるとは思うんですけど、こんなキャラクターの、すごい人っていうんですかね。なんかそういう人っていうのは、現代にはあんまり、現れなくなっているのかなと、現代のテレビには向かないのかなっていうのがまずあるかもしれないですよね。まあそういうことをいろいろ思う
笑っていいともテレフォンショッキングに田中裕子さんが出ている回を見てちょっと思った感想でした。以上、芸術を僕は少しありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。